さんこんばんは、ケン直子です。今ね、旦那の帰りを待ってるの。あら、来たみたいよ。あなた、お帰りなさい。ご飯にする？お風呂にする？それとも寝る？とっておきの夕飯あるわよ。生卵。え、もっとまともに出迎えろって。あら、清楚な奥さんがいいの？じゃあご飯にする？お風呂にする？それとも沢口靖子にする？沢口靖子です。お帰りなさい。お夕飯はルバイよ。そのまま食べても美味しいの。え、どう？こんなんじゃ食った気がしない。あら、もっと明るい方がいいの？あら、そう。じゃあご飯にする？それとも中川翔子にする？あー、お帰りなさいませ。ずいぶんと遅かったですね。え、同僚と飲みに行ってた。それはつまり恋に乗ってボーイズラブじゃないですか。どう？え、騒がしい。あら、お気に召さなかったのね。あのね、中川翔子って猫食ってるらしいよ。嘘だよ。じゃあ、え、もっと落ち着いた大人の女性がいいの？じゃあご飯にする？それとも小池百合子にする？お帰りなさいませ。ただいま夜の8時を過ぎましたので、飲食物の提供はできません。どう？え、ふざけんなって。都民のみんなが喜んでくれたんだよ。嘘だよ。ん、もっと若々しい人がいい。あら、捨てないでちょうだいよ。じゃあご飯にする？それとも寺田心にする？お帰りなさいませ。いつも家族のために働いてください。ありがとうございます。もう頭が上がりません。え、わざとらしくて腹が立つ。あら、よかれと思ったのに。心くん、大きくなったべ。もうね、48歳らしいよ。これは本当なんだって。うそ。もう人間じゃなくてもいいんじゃないの？じゃあご飯にする？それともアンパンマンにする？僕、アンパンマンです。あなた、お帰りなさい。お腹が空いているんだね。いいものがありますよ。赤マムシ、これ元気が出るんだよ。じゃあどうすればいいんだよ。じゃあどれもお気に召さなかったのね。じゃあ私がとっておきのお夕飯を出すわ。飲めたなが、見られば痛め、ニンニクの丸焼き。元気が出るよ。力つけなきゃしょうがねえべ。あら、ご飯はやめてお風呂にするの？だったら一緒に入る。あら、全然喜ばないのね。どうもありがとうございました。